はい、皆さんお疲れ様です。小川太平の事件考察室、本日はですね、2015年9月16日、今から7年ちょっと前になります。埼玉県の熊谷市で、奥様と最愛の娘さん2人をね、亡くされました加藤さんに今日はね、来ていただいております。私のねチャンネルでもたびたび加藤さんのこの熊谷の事件については取り上げているんですけどもね、今日はいつもね YouTube 撮影しているところにね来ていただきました。ということで加藤さん、今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、まあ加藤さんにはねもう何度も同じような質問をして、本当にまあ申し訳ない気持ちもあるんですけども、加藤さんとのお付き合いもね、もう7年が過ぎたということですけども、この7年、2015年の9月から私と加藤さんとのこう出会いがあって、今までずっとねお付き合いしているんですけども、この7年間加藤さんにとってはどうですか？早かったですか？遅いですか？時間が本当に止まってる感じで、まあっという間に7年過ぎたなって感じです。で、時間は止まってるけど、なんか7年はあっという間に過ぎてしまった、はい、という感じですか、はい、やっぱり時間が止まってるっていうのは、あの9月16日のことがやっぱり頭にあって、そこから時間が止まってるというか、自分が、本当に申し訳ないけど一歩踏み出せないというか、でこれまでも、裁判がいくつかあって、一審の裁判で、まあ、結論言うと死刑判決をになりましたよね、はい、求刑死刑で、はい、ただその時も判決の前の日にも加藤さんがね非常に不安で、まあ、いろんな方からねもしかしたら、心神喪失を、要は弁護側は心神喪失だ、無罪を訴えてたわけですね。でいざいろんな方から大丈夫だって言われながらも、いざ明日判決となるとね、やっぱり不安が加藤さんにあって、ね、でまあ、どうなるのかなって言ったような話をね加藤さんから言われて、いや大丈夫だよって言ったようなことも思い出しますけども、でその翌年に、今度は高裁の判決が出て、まあ、残念ながら死刑ではなくて無期懲役というふうになってですね、その後控訴を断念したと、検察側がね、ということで、まあ、無期懲役の判決が決まってしまったということですけれども、それに対して加藤さんはどういうふうに思ってますか？まあ、なぜ上告しなかったのかっていう、検察が、検事が、そうですね、はい、それに対して本当に今でもすごい悔やみきれなくて、今でもこう死刑判決にどうなったらなるのかなっていう思いがずっと残ってます、まあ、加藤さんの方は、奥様と娘さん2人3人あと他に、田崎さんと白石さんという方で、田崎さん夫婦と3名計6人の方がね、お亡くなりになったわけですけども、その6人亡くなって、死刑にならないっていうのは加藤さんはどう考えても納得できない、できないです ねっていう話をしてましたけど、やっぱりその気持ちは今も全く変わらない。変わらないです、で加藤さんも、加藤さん側の弁護士さん高橋弁護士もですね、検察が上告しなかった、要は、高裁の無期懲役を受け入れる態度を取ったことに対して、上告してくれ、控訴してくれと最高裁にっていう話はしたんですよね。しました。でその時は高裁の方ですね、高裁じゃなくて高検ですね、の東京高検の方の回答はどうだったんですか？いや、もう上告できないの一点張りで、もう何も理由も明かされず、本当にその言葉だけをずっと繰り返し1時間以上話してました、はい、だけどその担当の検事さんは上告したいようなことも言ってたんですか？いや、全くないんですか、はい、もうそういうふうに、高検の方針だからということだったんですか？方針というよりも、まあ、法律的に思い当たらない、控訴する、理由がない、理由がないっていうことですね。だから控訴を断念した時点で
最高の刑はもう無期懲役、もしかしたら向こうが相手方被告人側が主張する無罪になる可能性も当然あったし、ですからもう一回死刑になるってことはこの検察側が控訴しなければなかったわけですよね。そうですね。だからそれを断念してしまったと。だから高橋先生は放棄したっていう言い方をされてましたけど、ね、まあ、非常にそういったことで残念だったっていうことですよね。で今は、民事の方で一応、はい、まあ、損害賠償請求というかね、なぜそういった守ってもらうような告知ができなかったのかと、してなかったんじゃないかってことで加藤さんの方で今やってますが、これも一審は、却下されたわけですよね。はい、それについてはどう思いました？まあ悔しくてちょっと、判決文ちょっと読めてないんですけど、はい、まあ、一番なんか周りの方から残った言葉が、はい、やはりなぜ加藤家が狙われたのかっていうことをやっぱり裁判官の方も言われてたんですけど、それがやはり見当たらないから今回民事裁判、そう、加藤さんとか狙われたわけじゃないですから ね、 そうですね、まあ、被害に遭ったのはそうですけど、本当にこんなこと言うと加藤さんに申し訳ないけど、たまたまですよ、ね、加藤さんの家じゃなくてもよかったはずなんです。それがまあどういった理由かっていう、なぜ加藤さん家に入ったのっていうのも本人は何も喋ってないので、裁判上でこれは刑事でも、ね、はい、民事でも何も喋ってないので、これは本当に分かりませんけども、加藤さんのところが狙われる理由は何一つないで、いつも奥様は子供さんがそろそろ帰ってくる頃に鍵を開けて、帰ってくるのを待ってる。ただこれがこういう事件があって、この辺りに容疑者がね、まだ潜伏している可能性があるっていったようなことが分かれば、加藤さんの奥さんは、まあ、これ加藤さんからも聞きましたけども、加藤さんの両親とかいろんな方から聞いたんですけども、加藤さんの奥様美和子さんは非常に警戒心が強いと、ね、いうことで、もう絶対に子供だけを子供だけで帰らせることもな、下校されることもなければ、その鍵をね開けて待ってるとかそんなことは絶対ないと。でまた学校の方にも、学校がそういう事件が周りで今起きて犯人が逃げている可能性がある、警察内部では外国人を手配している、そういった中で子どもだけを下校させるってことは普通はないですよね。ないですね。私はその実際に学校に行ってね、校長先生と話をしてきました、ね、これテレビでもやったんですけども、校長先生は教育委員会の方からそういった連絡を受けてないということで、通常普通に登下校させてたということですよね。だから校長先生はこのこと知ってれば、ね、まさか生徒だけで返すわけないじゃないですかと、ね、この大事な生徒さんをっていうふうな校長先生言ってましたけど、そういうところが、まあ、教育委員会自治体と学校とのこう連携が取れてなかったとかね、警察との連携が取れてなかったっていうのがあったんじゃないかということで、まあ、加藤さんが今訴えを起こして控訴して高裁の方に行ってるわけですよね、はい、で今度次回の裁判が、来月年明け1月ですよね、はい、1月何日ですか？18日で、そこで決心になる可能性が強いと、はい、そうです ね、 ね、はい、で実はね、今日加藤さんにここにね来ていただいたのは、まあ、今のような話をするだけではなくてですね、ちょっと私さっき加藤さんにね怒ったんですけども、実は加藤さんね、今この裁判に関して幅広くね、いろいろな方からこの寄付を募ってる、いう活動をされてるんですよね。はい、そうです。これいつからしてるんですか？今年の9月ぐらいから。9月ぐらいから、はい、もう3ヶ月前ですよね、はい、なんで私に言ってくれなかったの？言いづらかった？言いづらいっていうのもまああるかもしれないですけど、何かこうお願い事をするっていうことにすごい躊躇してしまう、こう何か自分がいるんですよね、私とも何年も付き合ってるじゃん。そうです ね、 定期的にご飯食べて、
私は本当それはねちょっと悲しかったよ、うん、ね本当に、まあこのね、まあ、寄付を募ることになったのも弁護士さんの先生から、アドバイスっていうかねそういうのがあって、やることになったんですって今ね話をしたら、まあ、聞きましたけどもちろんねそういったことを言ってくだされば私はこう YouTube チャンネルっていうの本当にね大した力はないかもわからないけどこういうことやってるわけじゃないですか。そこでこう幅広くねいろんな方にお願いもできるし、ね、やっぱりこう何寄付を私もね正直ずっと心配してましたよ。何を心配してたかっていうとお金のこと、まあ、今だから言えるけどやっぱり裁判ね事件からずっと弁護士の先生つけて、ね、でまあ実際に食事した時にもねその高橋先生と上谷先生に頼んでいろいろやるけどもじゃあどういう供述をしているのかどういう捜査をしたのかっていうこれまず刑事事件の時ね、まあ、加藤さんは被害者の方でね被害者参加制度を使って実際に当時の容疑者ね、中田ルデナバイロン・ジョナタンにも直接質問しましたよね、はい、でやっぱりそのやり方とか何もわからないから当然弁護士さんをつけなきゃいけない、うん、相手側はお金がなかったら国選弁護人がつく、ね、で加藤さんの方はお金がなかったら弁護人なしでやるしかないわけですよ、ね、だけどずっともう何年も弁護士さんに来てもらっててもちろん高橋弁護士は被害者、うん、よりの弁護士さんで、そんなね金額を取る人ではないのは知ってますけどもやっぱりそれでも、ね、費用はかかるわけじゃないですか。そうですね。ね、はい、で私途中に一回聞きましたよねコピー代、はいね、コピーの用紙取るだけでやっぱり100万円近くかかるんですと、うん、コピーだけでね相当の量がある、はい、しかもそれも高橋弁護士がこれとこれ必要な書類だけにこう厳選していってもこのぐらいかかるとそれ全部のものをコピーしてたらえらい金額になるっていう話をしてたんですけどもそういったのも全部自分で持ち出すわけですよね。そうですね。国が出してくれるわけじゃないんですよね。そうですね。うん、ね、だからそういうのを聞いてたので、で今度民事裁判を行うで民事裁判にしても絶対勝つかとかねその保証もない、ね、ただ加藤さんにしてみたらやっぱり自分で納得できるまでやりたいっていう気持ちが あるのはよく分かってたんですけど、まあ、大丈夫なのかなというね感じがしてたんですけど、まあ、今回こういうふうに寄付をね募るようになったっていうのはやっぱりこう大変なところも あったんですか。まあ、正直ありました。経済的な面で、まあ、経済的にも本当そうですね。裁判の費用に全てかけてきたので、うん、はい、まあ、後でね概要欄の方にこの寄付を募っているところのサイトをねちょっと紹介させていただきます。加藤さんがそこでですねまあ、書いてるところがあるのでちょっと私がね、まあ、加藤さんいるんですけども代わりにね読んでみたいと思います。控訴審に臨むにあたってというふうなタイトルで加藤さん書かれてます。まさかその日の朝まで一緒に過ごした家族3人の命が一瞬のうちに奪われるとは思っていませんでした。仕事を終えて帰宅すると家族の中で生きているのは私一人だけでした。眠れない日々を過ごし葬儀を終えて、一段落した時に熊谷署から犯人が逃げ出していたこと、他の民家に不法侵入していたことを初めて知り驚きと同時に怒りが込み上げてきました。警察は地域住民に対しもっと効率的な注意喚起をなぜ行ってくれなかったのか、せめてこういう人物が逃げている可能性があるとお伝えしていただければ私の家族も対応のしようがあったと思います。重要なのはやはり現場です。例えば防災無線であるいはパトカーで呼びかけられたら住民たちはもっと身近な問題として受け取っていたのではないでしょうか。警察が思いつかなかっただけで私の家族3人を含む6人もの尊い命が奪われてしまったのです。私の父はこれ加藤さんのお父さんのことだと思います。私の父は2年前
警察の対応には到底納得できないと言い残しこの世を去りました。美和子の母も、美和子さんというのは加藤さんの奥様です。美和子の母も亡くなる2週間前にどうして警察は守ってくれなかったんだろう、くれなかったんだろうかと語っていた姿が忘れられません。振り返れば刑事裁判では一審で死刑判決が出たにもかかわらず2審で無期懲役に減刑されました。検察も控訴を断念し日本の司法に裏切られたと感じました。毎年命日がやってくるとその当時の悔しさ、やり場のない怒りがぶり返してきます。民事裁判でも一審は埼玉県警の主張を認め、私たち遺族はまたしても裏切られたような気持ちです。このまま私たちの主張が受け入れられないのであれば、私は3人に対しお父さん頑張ったよと伝えることができません。怖い思いをした3人の命を無駄にしないためにも、せめて私なりに頑張ったと胸を張って言える人生にしたいです。このホームページをご覧になっていただきありがとうございます。これからの戦いどうか見守ってやってくださいというですね、ことが書かれています。まあ、その他にもね、これまで取り上げられた埼玉新聞とか読売新聞とかデイリー新潮、あと BS 朝日の日曜スクープ、あと私のね動画もここに貼られてますけども、そういったことでね、まあ書かれています。で最後にこのね、まあ高橋先生のところになるのかな、この受付は。はい、まあ、銀行名とね、高橋正人国売預かり金口というね、振込先も記載されています。まあ、これをね、後ほどこの振込先とこのホームページというんですかね、それをね私の概要欄に貼らせていただきます。はい、ぜひね、皆様方からね少しでもご支援がいただければ、まあ、ありがたいかなというふうには思っております。まあ、加藤さんの方から何かあれば、視聴者見てる方にですね。そうですね、もう7年間ずっと苦しんで、まあ、生きてきたわけですけど、まあ、こういった形で刑事裁判も終わり、まあ、今は民事裁判やってますけど、まあ、裁判で約4年ぐらいずっとこう戦ってきた中で、やはりなかなか私のまあ裁判費用を支払っているその弁護士費用ですね、厳しい状態にありますので、まあ本当に私のわがままですが、どうか力を貸していただければなと思いまして、今回ホームページを立ち上げました。まあ、分かりました、ね、あとねこれ可愛い娘さん2人を亡くしたね加藤さんに、私以前からねぜひ聞いてみたいと思ってて、まあ、今日ね聞くんですけども、はい、まあ、加藤さんも私のね YouTube とか見ていただいてるということなので分かってると思うんですが、私今ねいじめの事件、はい、ね、北海道の旭川とかね、愛知県名古屋とか、うん、静岡いろんなところでいじめの事件の取材をして、まあ、取り上げさせていただいてます、ね、このいじめ事件について加藤さん自身はどう思いますか、私の YouTube とか見ていて。やはりこういった問題は大人がちゃんと見守ってあげて、うん、もっとそのいじめにあった人たちの気持ちを考えてあげられるような世の中にしてあげたいなっていう思いがあります。あと残念ながらこのいじめられた方の中にはね自ら命を絶っている方もいるじゃないですか、はい、それについてはどう思いますか。そうですね、まあ私の娘2人もきっとまだ生きたかったっていう気持ちがきっとあったと思うんですよね、うん、はい、それはもちろん、はい、そのやっぱり生きたくても生きられない人
たちもいるっていうことをやっぱり分かってもらいたいなっていうのが、うん、やっぱり命は大切にしなきゃいけないと、はい、うん、まあ、やっぱりどんな理由があれ自ら命を絶つことはいけないと。そうですね、うん、それをやっぱり守るのはやっぱり大人が、大人がね、大人がそれを守ってあげなきゃいけないと、はい、うん、いうことだということですね、はい、はい、まああのね、そういう加藤さんの辛い気持ちもある中ね、今日お話をしていただきました。ありがとうございます。ありがとうございます、はい、まあ、今話しましたようにね、加藤さんの方いろんな理由でね現在、寄付を募っております。ぜひね皆さんご賛同していただければありがたいなというふうに思っておりますので、ぜひよろしくお願いします。ありがとうございます。失礼します。小川太平の事件考察室ではですね、皆さんからの情報をお待ちしております。まあ、コメントはもちろんですけども、何か事件の情報、ご質問、ご相談、そういったことがありましたら、ぜひ、このテロップ出てると思うんですけども、こちらまで、ご連絡をください。またですね、取材の依頼ですね、こういったところに取材してほしいとかですね、そういったことがあれば、そういったものもですね、ぜひご連絡いただければと思います。よろしくお願いします。